こんにちは、バイオリン講師の竹原夏実です。今回は1日5分左手を早く動かす練習法をお伝えしたいなと思います。こんな悩みはありませんか？左手が早く動かなかったり、早くパッセージが弾けなかったり、早く動かしたいけどどう練習すればいいかわからない。安心してください、この動画を見れば今日からすぐに実践できます。私は中学の頃からこの練習方法を取り入れて練習していますが、未だにずっと基礎練習としてやっておりますし、今のバイオリンの基礎が出来上がった一つの方法だと思っております。そんな練習方法を知ってほしい、実践してほしい、最高のバイオリンライフを手に入れてほしいです。普段レッスンでやるような有料級のレッスン内容となっております。練習方法の解説が済んだら、練習のメリットや注意点をお話ししていきます。それらを把握しないままなぞってもあまり効果は出ないので、必ずこの動画を最後まで見ていただけると嬉しいです。それではロスケッツ。先ほどご覧になったと思うんですけれども、今回の練習ではじゃん、こちらの教本を使います。この教本はシュラディックと言いまして、中身はこんな感じになっております。音符だらけでびっくりしたかもしれないんですけれども、今日はこの1段目しか使いませんのでご安心ください。シュラディックというのは人の名前になりまして、バイオリニスト作曲家でもありました。でシュラディックさんはドイツのハンブルク生まれで、教育者としても有名でした。このシュラディックさんの教本を使って左の指を早く動かすようにするというものになります。初心者の方に難しいと思われがちの教本なのですが、私はむしろ初心者の方にやってほしいと思っております。私の今の生徒さんも初心者なんですけれども、この練習方法を教えてみたら明らかに指の動きが変わりました。なので初心者の方も安心してください。この練習方法を通して覚えれば大丈夫です。まずは覚える段階だと思うので、あまり深いことは考えずに指を一緒に動かしてみましょう。まずは楽譜を見てみましょう。全部見ちゃうと難しそうなんですけれども、今日やるのはじゃん、この1段だけです。アーセンと呼ばれる手前から2番目の弦しか使えません。音を読むと順番にラシドレミ、そしてレドシラと下がります。そして指番号で示すと0がラの音なので、順番に01234321となります。これの繰り返しだけです。ただ注意すべき点はドにシャープがつきますので、2と3の指はなるべく近づけて押す必要があります。仕組みは分かったけど弾き方が分からないという人も多いと思います。ここからはすごく大事なところなので、一緒にバイオリンを持って練習していただければなと思います。左手に集中するためにまずは弓なしでやっていきたいなと思います。まずは左手を離してバイオリンを持ってもらって、その時の自然な角度が、痛くない角度が見つかったらそれに合わせて左手を添えます。そして左手首は基本的にまっすぐになります。ここで曲がってしまうと力が入ってしまって手を痛める原因になりますね。こういう風に押さえちゃうとどうしても力が入るので、まっすぐまっすぐ使うイメージを持ってってください。で持つ時は親指と人差し指で丸を作ってもらうと空間ができます。この空間を意識するといいと思います。で親指と人差し指がひっついてしまうと余計な力が入ってしまうので、リラックスして指を動かせる位置を探していきます。こうですね、こう入っちゃうと力入るので、ここに空間ができるような持ち方をしてください。でバイオリンはここの人差し指の第三関節に乗せる感覚になります。こうですね、で丸が作れる感じになります。バイオリンを構えることができたら、次は指を使って弦を押していきます。正しい位置の上に指を置いていきましょう。ここは特に大事で、正しい位置に指を置かないと違う音を押す癖がついてしまうので、正しい位置を覚えるようにしましょう。正しい位置がわからない方はまた別の動画で説明したいなと思っております。それでは順番に指を置いていきます。2と3はひっつけて、ラシドレミレドシラ、
最初はゆっくりでいいので何度も繰り返してみましょう。手首はまっすぐです。そしてこの時意識するべきポイントが2つあります。1つ目は指を置いたら絶対に音を探らないようにしてください。探る癖がついてしまうと探る時力を入れてしまうので力で弾く原因になります。例えば押さえた後にこうやって音を正そうと動かそうとするこの動きですね。あ、ずれたと思ってちょっと動かしちゃう。でこの時絶対力入るんでこの癖だけはつけないようにしてください。で2つ目のポイントなんですけれども、押す意識ではなく指を上げる方の意識をしてください。人の手は内側に曲がりやすくできているので意外と持ち上げる方がエネルギーを使います。そして指を早く動かすためにはそのエネルギーの方が必要です。ハンマーをイメージしていただくと分かりやすいと思うんですけれども、ハンマーを持ち上げる方がはるかに大変ですよね。指もハンマーだと思っていただいて持ち上げて下ろす、持ち上げて下ろす意識をしてみてください。この2つのポイントを意識して左手を動かしてみてください。慣れてきたら今度は弓を使って練習していきましょう。では次は弓を使って練習していきます。楽譜上には長いスラーしかありませんが、いきなりだと難しいのでまずは4つごとに区切っていきたいと思います。でここで大事なのがメトロノームを使って練習していくことです。一定の速さで練習すると綺麗に指が動くようになります。ここでは60のテンポでやっていきたいと思います。このリズムに合わせてやっていきましょう。最初はゆっくりです。1音1音丁寧に左手を動かしてみましょう。実際に弾いてみます。ここまではどちらかというと指の動かし方を確認する練習です。先ほどの2つの注意点を思い出しながらやってみてください。ここからが本格的な指を早く動かす練習です。少し難易度が上がります。次は倍の速さです。速い動きとなるのでスラーは8つごとに区切っていきます。その倍です。やってみましょう。このテンポが難しいと思う方もいらっしゃると思います。もしこのテンポができない場合は次の練習方法をやってみましょう。楽譜上のリズムを変えて練習する方法です。この練習方法は速いパッセージを弾く上で欠かせない練習法となっております。普段しない指の動きで練習することで左手に刺激を与えます。このリズム練習はいろんな生徒さんが苦戦してきたので最初は難しいと思いますが、できるようになると左手の動きがスムーズになってきますので頑張っていきましょう。まずはこのパターンです。弾いてみます。難しいと思った方は言葉を当ててみると分かりやすいです。この場合タンタタンタなので、例えばそうだそうだそうだと頭で唱えながらやるとそのリズムになると思います。次はこの反対のリズムをやります。まずは弾いてみます。この場合
にリズムが反対なので、ここではカヌーカヌーカヌーと頭でつないながらやるとそのリズムになると思います。ここでも指を持ち上げる意識を忘れないでください。この2つのリズムができたら普通のリズムに戻してみてください。そうすると最初やった時よりもすごく左手が弾きやすくなると思います。このようにリズム練習を繰り返すことで左手を動きやすくしていきます。それでは最後に今までやったことを通してやってみましょう。本題です。難しい練習ですが、どうしてこの練習方法が優れているのか、これを継続した先に何があるのかを話していきます。この練習法のメリットについてお話ししていきます。基本的に左手がどう動いているかを確認できます。普段の曲の中では左手の動きを細かく考えながら動かすことはあまりありません。曲を弾くときはどういう表現をしたいかにフォーカスすると思います。なのでこの練習では左手の動く仕組みを正しく理解しながらやることで、左手のフォームが矯正され無意識にできるようになり、それは曲の表現において圧倒的にメリットになります。毎日少しずつ弾くことによって、やがて自分が弾きやすいフォームを見つけることができます。ここからが一番大切な練習の注意点です。タイトルにもある通り、短時間の練習を毎日続けてください。一気にやろうとするのではなくて、少しずつでいいので毎日やってみてください。例えばリズムの練習ですぐにできずに永遠とそれだけやってしまうと集中力が持ちませんし、つまらなくてやめてしまうパターンが多いです。なので今日はこのリズムをこれだけやってみようと少しハードルを下げながら、とにかく短時間練習を意識してみてください。5分だけで大丈夫です。また動画撮影や録音をしてみることによって、なぜできないのかを見つけることができるのでおすすめいたします。難しい練習なんですけれども、だからこそ技術的に得るものがたくさんあります。上手くなる人は地道な練習をコツコツ積み上げた人、練習習慣を持っている人です。ぜひ5分続けてみて自分の練習に取り組んでみてください。この動画があなたのお役に立てますように。最後まで見てくださってありがとうございました。これは土台を作るための練習で、コツコツ続けてある程度期間が経ってから初めて効果を実感できるものです。一人で練習する時の孤独が辛い、もっと丁寧に勉強したい、そんな時は私が直接教えるバイオリン教室をおすすめいたします。初心者も大歓迎です。ぜひ一緒にバイオリンを楽しく勉強いたしましょう。詳細は概要欄に載せてあるので
ぜひ見ていただけると嬉しいです。またココナラでは動画を送るだけあなたの演奏動画にアドバイスしますというサービスをやっています。自分の演奏動画で撮って送るだけです。遠くにお住まいの方、自分の演奏を聞いてほしい、自分の演奏動画に一言アドバイスが欲しい、そんな方におすすめです。今日動画で紹介した内容の基礎練習の動画でも構いません。ぜひ概要欄から詳細をご覧ください。あなたの動画をお待ちしております。ありがとうございました。